者の剣となれ。ここだ。者の剣となる。こ
ドキー姫様レスター殿キースチャールザスにス。ごめんなさい。やるな。おそらくジェシカさん。そうだ。さあリアナ。はい。みんなこのままおしまいにしてやるぜ。これ式の木お前らの進軍これで終わりだ。これで終わりだってよよっさすがは。ここは裏口へ先。焦るなエルヴィン。そうだな。灼熱の炎で全てを飲み込め。リアナが逃げようと。検査は怠らん。すま
私はやられ